はいどうも、メンクロのシアです。ユッキーです。はい、今日はセットアップ大集合企画。はい、今日もいろんなブランドさんからいろんなセットアップをね、大量に紹介しようと思います。やっぱりね、はい、セットアップって楽。うん、おしゃれの一番楽、うん、楽、本当にもう上下合わすだけで統一感出る、もうなんか清潔感出る、もうおしゃれに見えるっていうね去年から引き続いてね、トレンドなんで、うん、もう去年ちょっと買わなかったけど今年こそはという人も、まあ、ちょっと去年も買ったし、まあ、今年もちょっとなんか一風変わったのが欲しいなっていう人も、うん、まあ、どっちも満足できるようなね、あのセットアップ今回揃ってるんで、そちらを紹介していきたいと思います。はい、それでは早速行ってみよう。こちらでーす。はい、こちらレイジブルー、はい、まずはレイジブルーからね、行こうと思いますけれども、2人が、着てるのが、コーデュロイビッグブルゾン、あと下がコーデュロイワイドパンツですね、のコーデュロイのセットアップになってます。このブルゾンの方がですね、7920円、サイズ展開は ML で L サイズを、着用しています。カラー展開はダークグレー、オフホワイト、グリーン、オレンジね、グリーンとオレンジを着用していますけれども、はい、パンツの方が、お値段が5940円で、こちらはね、SML 展開になってる、うん、S、そう、3つサイズがあります。で、カラーは同じですね。そうですね、こちらも L ですね。 L を着ています。はい、このサイズ感ええな。うん、サイズ感いい。てかね、コーデュロイ、太うねと細うねがあるじゃん船が見えんぐらい細い。なんかもうコーデュロイっていうか、スウェードみたいな。そうそうそう、綺麗めの人は細うねなんですよ。そうそうそう、カジュアルの人が太うねなんですよ。うん、なんかでもこれはさ、なんか細うねなんだけどサイズ感がすごいカジュアルでよくない？そう、サイズ感、だから俺も着れるもんね。うん、で俺この色めっちゃいいなと思うんだよ。いや、これすごい秋らしいよ、ね、紅葉です。はい、紅葉です。紅葉見に行った時はこれ着てください。いや、わかんなくなるからあれっつってあいついねえぞっつって自衛隊ばりの擬態見せちゃうからパンツだけ単体付けもできるし、ほんとトラックパンツと合わせたジャケットだけだったり、はいはいはい、いいわ、いいっすね、いいっすね、はい、次のセットアップいきましょう。せーの、はい、こちらでーす。こちらもレイジブルーのセットアップを、はい、今着用しています。ピーツイルステッチビッグブルゾン。はい、僕が履いているパンツの方がセンタープレスタックピーツイルテーパードスラックス、はいですね、でも同じ素材 の、 そうそうそう、あのワイドパンツって、こちらのビッグブルゾン、7920円、はい、サイズ展開は ML で L サイズ、L サイズを着用しています。はい、カラー展開はブルー、ブラック、ダークブラウンとその他4、ですね、その他4はベージュみたいな感じ、ベージュみたいな感じ、はい、ゾーンにはそういう風に表記されてました。で、こちらのパンツの、僕が履いてるパンツの方なんですけれども、お値段が5500円、はい、サイズ展開は ML で L サイズを、着用しています。カラー展開は、同じくダークブラウン、ブラック、ベージュ、ベージュ系、その他多いな、こっちの方、ダークブラウン、ブラック、ベージュ、ベージュ系、その他2、ブルー、その他4っていう風に、その方がちょっと色がね、多く、発売されてますね。正直こういうそのジップ系のブルゾン、うん、のセットアップって敬遠してたんよ、うんうん、こうやって着てみると全然大丈夫やね。まあ、こうテーパードパンツと合わせると、まあ、ちゃんと綺麗めでしっかりまとまるかなって思う、うん、まあ、俺みたいにワイドで履くと、まあ、よりこう、うん、ジップとかポケットを生かしたこうカジュアルな感じになって、そう、めちゃめちゃさ、生地多くない？うん、がっしりしてる、がっしりしてんのよ、うん、いいっすね。で、このなんかダブルに2つポケットがあるのも、うん、今年のなんかワークスタイルに沿ってるなっていう感じがするんで、なんかそういうのが好きな人とかも全然これ買ってそうないと思いますね。はい、それじゃあ、次の、セットアップいってみましょう。はい、せーの、よいしょー、こちらでーす。こちらもレイジブルーの、セットアップです。今着てるものが違います。違うアイテムですね。セットで、はい、販売してるやつですね。ジャケットとパンツがセットです。そう、だからバラバラに買うことができないって感じですね。はい、はい、じゃあまず、ユキの方から、ステーラードジャケットとイージーパンツの、セットアップ、はい、こちら、お値段が6600円、サイズ展開は ML で L サイズを着用しています。カラー展開は、グリーン、ブラック、グレー、ブラウン、ベージュですね。5色展開めっちゃあるね。めっちゃあるめっちゃある。で、次に、僕が着てるやつですね、僕が着てるのが、シンスティックレザー、ダブルジャケット&パンツ、はい、お値段9900円ですね。サイズ展開は ML サイズで L サイズを着用しています。カラー展開はブラックだけですね。はい、僕ですね、これの、はい、黒を貼る、お、
はい、持ってまして。持ってたんだ。黒持ってます。へえー。で、黒以外にも空張りあったんやまあ、わかんない、 AW で出たのかもしれない。まあ、多分人気だったから色追加したんじゃない、うん、だってさ、セットアップで6,600円、うん、これ安いね。安いよ、うん、あの、上下よ。まあだからその6600円でまあセットアップ揃うっていうのはあるんだけど、まあそのさっき出したやつよりかはまあ若干生地は薄めと、逆にこうパーカーとかインナーに着たいなっていう人とかで、そのあんまり暑くなりすぎないようにするときとかはいいと思うけど、うん、めっちゃ寒くなってくるとちょっと偉いかな。逆に考えれば、あの、色によっては来年の春に着れたりとかするから、うんうん、春も使えるっていうのね。そう、安く揃えるっていうのですごいおすすめだと思います。はい、レザーのセットアップを見ると誰かを思い出してしまうのは気のせいでしょうか。いえ、何も思い出しません。あ、そうですね、はい、やっぱダブルですね、今年のトレンド。すごい、てかダブルのレザーはもう激渋いよ、マジで俺なんかすごい、しかもパンツもだからね。うん、でもしかしテーパード効いてるレザーだとさ、うん、めちゃくちゃ足長く見えるね。そうね、うん、すごいよ、だって俺靴だってレザーだからね。だからもう足の部分がもうすごい長く見える。全部レザーです。柔らかいっす、うん、ただ防寒性とかはそこまでないような気が、うん、まあ、中に着込んだりとかして、うん、で楽しむっていう感じのアイテムなんだと思いますね、うん。ベルトループがないっす、こっちは。ああ、なるほどね。そう、なんかその紐で縛るっていう感じですね、うん、こっちはね、あ、こっちもベルトループないのよ。ないんだ、ね、そこはね、もう好みで。あ、そう、好みだと思うし、手軽に欲しい人には本当におすすめだと思います、それは絶対。はい、はい、ということで次行ってみましょう。せーの、よいしょー。はい、こちらでーす。はい、こちらもレイジブルーですね、はい、レザーです。2人ともレザーなんですけれども、レザー感あるかな、俺。いや、俺は見えるけど、まあ見えね、確かにこうやって見るとすごい、ね、多めで分かんない。普通のベージュのセットアップみたいだけど、じゃあユッキーのね着てるやつから、うん、シンセティックレザーショートブルゾン、値段が8,690円、サイズ展開が ML で L サイズを着用しています。カラー展開はブラックとベージュです。で、僕が着てるこちらのコートがシンセティックレザーステンカラーコート、お値段が11,000円、サイズ展開は ML で L サイズを着用しています。カラー展開は、ブラックのみとなっています。で、2人が履いてるパンツなんですけれども、こちらはシンセティックレザータックパンツ、うん、お値段は6,930円、サイズ展開は ML で L サイズを着用しています。カラー展開はブラックベージュ。トップスとか、まあ、うん、コートがあって、なんかこう、わ、トップスいいなって思う人いると思うんですけど、うん、パンツですよ、注目すべきは。いや、パンツなんよ。裏地見せるけどさ、このこうなってんすよ。裏毛ともまた違う。そう、スポーツやってた人ならわかると思うけど、あの、なんか冬のさ、あの、あったかいウィンドブレーカーの、あの、シャリシャリっぽい感じのあったかいやつな、うん、すげえいいやつなんだ。そう、俺さっきもレザーのセットアップしてたからわかるんだけど、 あのね、団地であったかい、こっちの方が。これね、パンツすっげえわ、マジで。うん、冬も多分ヒートテックいらずで履けるぐらいあったかいと思います。レザーのコート、これね、多分難しいなって思う人もいるかも、もう、うん、難しい。いや、もうこれはもう渋く着こなすしかないからね。そうだね、例えば旅ブーツとかを履いたりとか、うんうん、まあ、なんかこうモードにしていくっていうのがやっぱ一番近道なのかもしれない。タートルネックで差し色でなんか入れたりとか、そういうのでバランス取っていくのがいいんじゃないかなと思います。ショートブルゾンの方はね、めちゃめちゃ多分これ着やすいと思う、うん、近くで見たらレザーっていう感じで、うん、なんかこう高級感があるし、でもなんかギラついてないっていうのがこう、優しさもね、ちゃんとある。そう、レザーのいいところが出てるなって思いました、うん、上だけで、うん、まあ、シャンシャンのコートとかはさっきの超えてくるけど、超えてくる。やっぱ全然質は違ったね。いや、質はやっぱ全然違うわ、うん。次のセットアップいってみましょう。せーの、はい、こちらでーす。あのブランドです。案件です。違います。そのぐらい確かに紹介してるけど違います。はい、はい、純レッドですね。もう笑うやめて。いやいや、まあね、これ毎回定番にしていこうと思います。あ、なるほどね、はい、今回もね、あの、たくさん紹介していこうと思います。はい、まずユッキーが着てるのがビッグチェックブルゾンで、下がビッグチェックワイドパンツ。ブルゾンの方がお値段9,900円で、サイズ展開は SML、 カラー展開はブラウン、ブラック。ブラウンです。ブラウンを、着用しています、はい、ワイドパンツの方がお値段6,600円、サイズ展開は SML でカラー展開はブラウン、ブラック。で、ブラウンを着用しています、はい、僕が着てるのが、ファイアーストレッチ CPO ブルゾン、お値段が8,800円、サイズ展開は SML で、カラー展開はオフホワイト、ブラック、ブラウン、ダークグリーン。こちらダークグリーンで、パンツの方がファイアーストレッチ EG ワイドパンツ、お値段4,400円、サイズ展開は SML
LL で、カラー展開はブラウン、オフホワイト、ブラック、ダークグリーン、上と一緒ですね。でダークグリーンを着用しています。ちなみにどちらも L サイズを着用しています。はい、ブラウンなんだね。ブラウンです。すごいブラウンだけどこっちのグリーンっぽさもあるよね、うん、渋い感じになってる。そう、これね、なんかブラウンの相手セットアップの中でひときわ目立つね、これは、うん、やっぱチェックとかね、うん、普通のセットアップじゃなくて、まあ、さっきみたいにレザーとか、うんうんうん、コーデュロイとか、もうそういう感じで、まあ、チェックのセットアップも入ってくるから、うん、大きめなんで、まあ、割とまあカジュアルかなとは思いますね、うんうん、そうだね、うん、なんとかを、あ、でもしっとりしてやっぱり、うん、純特有の、あ、そう、このしっとり滑らかで、うん、かといってちゃんとがっしりはしてるっていう、着てて疲れない感じのね。そう、これは本当にすごいいいところですね、うん、でも本当に身幅もすごい大きく取られてるし、本当にカジュアル向け、カジュアル向けにも着れるっていうのがこのアイテムの特徴ですね。記憶仕立てになってて、ボタンをね、ボタンを閉めるとこうボタンが見えないような構造になってます、うん、こうチェックとかだとさ、まあ、パーカーとかインナーに合わせた時に可愛くなるよね、うん、なんかそういうのがなんか、ね、まあ、女子受けなのかな。ジュネットのこういうセットアップ持ってて、うん、まあ、これ使いやすいんで、使いやすいよねこれね。意外とね、こう色的に難しいなって思う人多いかもしれないけど、うん、逆に使いやすいんですよ、ね、逆に、うん、まあ、その寒くなってからはこれからオリーブ系のコート羽織ったりとか、あ、いい感じに差し色になるんだ。そう、これが逆にボタンも閉めちゃって、うん、ここにオリーブのコート、秋の色と合うんだよね。で、ちょっとなんかね、ワークっぽい感じのテイストなんで、うん、まあ、今年っぽいです。ナウ感がすごいです。ナウ感がすごいです。はい、そしたら次の、セットアップいってみましょう。せーの、じゃーん、こちらでーす。はい、こちらもジュンレッドの、セットアップを、着ています。はい、はい、まずね、僕の方から、いきます。こちらがルーズダブルジャケット、お値段は9900円、サイズ展開は ML で、M サイズを着用しています、はい、カラー展開はブラウン、オフホワイト、ブラックで、ブラウンを着用しています。パンツの方がインタックワイドパンツ、お値段が5940円、サイズ展開は SML でフルサイズを着用しています。カラー展開は、さっきと同じ3色展開で、こちらのブラウンを、着用しています。でこちらですね、初めてなんかセットアップの企画でこんなにラフなやつ出てくるっていう誰も思わない。はい、こちらが2ポイントオーバースウェットプルオーバー、お値段が5940円、サイズ展開は SML で L サイズを着用しています。カラー展開はブラウン、スミクロ、グレーで、こちらスミクロですね、はい、とパンツの方が2ポイントルーズスウェットパンツ、お値段が5940円、上下一緒です。でサイズ展開は SML で、こちらも L サイズを着用して、スミクロを着用しています。はい、今年はやっぱスウェットのセットアップ、うん、いろんなストリートブランド、まあ、ノアだったり、はいはいはい、ノーティカだったりね、うん、出てますけど、ジュンレッドでも買えるよと。はい、買えます。しっとりしてます、やっぱりジュンレッドならではの。シアちゃんってパンツだけ買ってるもんね。そう、展示会で見て、あ、このスウェットパンツいいなと思って。なんかね、このスウェットパンツね、まず、まあったかいんですよ。あったかいですね、うん、でこの絞りがね、しっかりあって、やっぱこうレアスニを見せびらかせるいいポイントがありますよね。まあ、スニーカーでいいやん。いやでもレアスニー、レアスニーなんだ。レアスニーを見せびらかしたい。これはね、裏毛とかじゃなくて裏肝なんだけど、ちょっと光沢感のある裏肝なんですよ。わかるかな。こんな感じです。そんな感じですね。まあ、セットアップでめっちゃ押したいっていうわけじゃないんですよ別に、まあ、そうね、まあ、セットアップだから一応、うん、まあ、今回紹介して別々で買うってのも全然ありなアイテムだと思う。やっぱ家着っぽくなっちゃうかな。本当にそのバケハとか、そうだね、そう、こういう小物を足すことによって、まあ、ストリートな感じに仕上げてるっていうのが、うん、まあ、このセットアップで着るときにはおすすめですね。はい、で僕の方ですね、はい、セットアップです。そうだね、見たなっていう人もいるかもしれないね。いるね。でもこうセットアップで着るとこんな感じだよみんな、うん、でもやっぱセットアップで着るとやっぱ綺麗だね。あー、綺麗。パンツのさ、センタープレスめちゃくちゃ綺麗だなと思って。おお、うん、タックも入ってるからね、うん、なんかすごい、そのすごい綺麗なんだけど渋さがしっかりあるっていうのがいいかなと思いますね、うん、デートにぴったりだよねこういうの、うん、もう本当に女の女子受けとかは抜群なんじゃないかなって思いますね。それでは次のセットアップいってみましょう。せーの、はい、こちらでーす、はい、こちらがね、今回最後のアイテムになってます。ブランドはエプノック。はい、可愛いです。はい、可愛いです。2人とも着用しているアイテムは一緒です。
バルカラーショートブルゾン、お値段が7150円、サイズ展開は SML で L サイズを着用しています。カラー展開はグレイッシュブルー、ダークブラウン、ベージュとグレイッシュブルーを着用しています。パンツの方がハイウエストタックワイドパンツ、お値段が4950円、サイズ展開は ML で L サイズを着用しています。カラー展開は先ほどの3色一緒でベージュとグレイッシュブルーを着用しています。はい、ですね、これ僕がまとめたんですけど、はい、パンツがもうすいません、ちょっと売り切れになってまして。あらまあ、ブルゾンだけ。ブルゾンね、はい、エプノックらしいディティールの多さ、うん、あとボタンもしっかりべっこ、うん、ネイビーでその、うん、この色味の合わせめちゃめちゃ可愛いと思う。映えるよね。映える、うん、でこのね、このすごいよね、なんかさ、質感自体はすごい綺麗めなアイテムだと思うんだけど、うん、この裾がさ、こうキュッとこう絞りがあることによって、なんかすごいカジュアルテイストでもいけるような作りになってるよね、うん、パンツがね、でも売れた理由はもうめちゃくちゃ分かりますね、はい、なんでしょう、もともとベルトがついてるっていうのもあるし、うん、まあ、その足がやっぱ長く見える、でハイウエストに履きやすいっていうのもあって、うん、こうワイドパンツが好きで、まあ、ハイウエストで履きたい人とかはもうめちゃくちゃいいパンツだな。なるほど。俺とかもすっごい好き。やっぱセットアップで買いたいっすよね。そうだよね。でもエプノックはさ、もう本当にすぐ売れるじゃん。うん、そうだね、売れちゃうからね。うん、だからエプノックとかは本当にもう SNS とかを常に見といて、うん、こう発売の時期とかをちゃんと見た方がいいよね、やっぱ。うん、上もパンツないけど、まあ、トップスで、まあ、普通にブルゾンとして、うん、まあ、使い勝手いいアイテムにはなってくるから、まあ、逆にブルゾンだけ買うんだったらこの色買っちゃうけどね。ゆるっとしたシルエットなんだけど、やっぱ上品さがあるっていうね、うん、感じのアイテムです。はい、ということでね、今日はたくさんいろんなブランドからたくさんセットアップをね、紹介しました。いかがだったでしょう？どれが好きだった？もう覚えてる、覚えてる。いや、覚えてます。めちゃくちゃ覚えてます。全部覚えてます。はい、難しい。着てるの見た感じでは、うん、でも、このエプノックのやつが一番。これでも超好きですよ、うん。これ好き。あとね、レイジブルーのコーディロイ。あ、わかった。俺も思った。うん、あと、この2つは結構俺大好き。うん、黒とかよりも、やっぱ俺は色が、うん、これは逆に形が好きです。形ね。これすごい形が好きです。ディティールがもうすげえから。うん。で、レイジは本当、まあ、色味がすごい好き。そう、わかる。明るいね。ブラウン。オレンジのやつでしょ、オレンジ。ちょっとね、絞れないけど、まあ、うん、あの2つ、すごい、俺は気に入ってます。なるほど。同じなんですね。あ、本当ですか。同じでした。でも、レザーとかはでもすごい今年、うん、あの、いろんな形のやつが去年よりもバリエーションが増えてんなと思ったし、うん、で、やっぱ今年はダブルが多いんだなって思いました。うんうん、ダブルもすごいその今っぽくていいし、でシングルはやっぱりその着る場所を選ばない手軽さっていうのがあって、うんうん、自分がどっちがいいかっていうのはね、うん、そういう着ていくシーンを思い浮かべると買いやすいかなって。思います、うん、はい、今日紹介したアイテムはね、概要欄の方に貼ってあるんで、気になるアイテムがありましたら、概要欄の方に見てください。はい、というわけでこのチャンネルではトレンドやおすすめのアイテムなどを紹介していきますので、チャンネル登録高評価よろしくお願いします。お願いします。僕たちの SNS 概要欄の方に貼ってるので、そちらの方フォローよろしくお願いします。お願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。ガチャバイ。セットアップいってらっしゃい。